ございます。武田哲也です。おはようございます。水谷香菜です。メディアとかジャーナリストという言葉があります。まあ、あの報道とかね、昨今は報道も個人的な意見を述べるといいますか、あるいは政治についてはもう批評ではなくて罵倒と、とにかくバカにすると、ズバリ言いますと言葉が荒くなってきましたね。なんかそういう言葉遣いだと物事の本質っていうのはますますこう見えにくくなるのではないか、そういうその昨今の流れの中でこの人は気持ちを弾ましてくれるなとか、自分が間違ってたんじゃないかなとふと反省させてくれるなとか、いわゆるこう手持ちの情報を改めてチェックさせるような人に会ったという思いを込めまして、加藤義和君取り上げてみようかなという、はい、この青年は我日本海の橋とならんという、これはあの例のね新渡戸稲造が言った太平洋の橋にならんという言葉になぞらえて、この青年は日中の友好の架け橋たらんと夢見てるわけで、本当に壮大な夢だと思います。お生まれは静岡県1984年生まれ、山梨学院から北京大学へ、これは中国側の官費留学生として招かれて、そこで北京大学で留学生として学んだという、やっぱりこうものすごい冒険心なんですね。この青年はあの北京大学の留学生に合格した時に中国語が全然できなかったって言うんです。いい度胸しておりますな。はい、この度胸はもう羨ましいね、なんかね。でまあはっきり言いまして付け焼き場で中国語を学ぶんですけど、はい、この学び方が全然付け焼き場じゃないんですね。留学と同時に中国全体が SARS の流行で、大学が半年間行ったらすぐに休校になっちゃったんだって。半年もですか。でその休校を利用してこの青年は中国語を勉強するんですけども、その学び方がすごくてですね、はい、6時に起床、北京大学校内でアイスクリームを売ってるおばさんと世間話を、アイスクリーム売りを手伝いながらするんですって。これが5時間。5時間、うん、はあ。でその後おばさんと世間話した後昼食を取りつつ辞書で書き取りの練習で、2時からは別の売店のおばさんと話をして、売店のおばさんなんですね、やっぱり、ね、そうなんですよ。なんせそのおばさんずっとそこにいるわけですから、話しかければなんか言葉が戻ってくるわけですね。で5時からはまあ女言葉だけではいけないと思ったんですよね。北京大学の警備員のおじいさんと話してたって言うんですね。大学内で全部世間話、はい、でこのおじいさんがいつも何件かで買ってくる人民日報、これをタダでもらって、その人民日報の文章を辞表を引きつつ音読と暗記したそうです。すごいな。うん、ほんで、それが終わったあとはですね、夕食食いつつ夜の11時までラジオを聞いて音読の真似をするそうです。ほう、大体それがまあ終わる頃に就寝ということなんでしょうか。これを半年間繰り返したと言います。はい、ですからもうこの日常のおばさんたちとおじさんたちの話で半年間で大体不自由のない中国語を覚えたと言いますから。素晴らしいですね。ねえ、うん、この若者の姿はこの中国語の学び方にも象徴されていると思いますが、非常にこのラフでタフですね。うん、僕ね、カナさんこの青年あったんですよ。はい、で中国よど、チャームでしたかって聞いたらね、チャーミングでした。中国はどこがチャームだったって、活気があるんですよって。へー、あーそうっつって聞いた後にこの加藤君が言った言葉の中で一番かっくりきたのはですね、はい、僕は生まれてこの方元気のいい日本を一度も見たことのない世代です。20代ってそうなんですね。そうなんだ、そんなことも忘れてるだろう。はい、俺もこの子から言われて、元気のいい日本人を見たことがないんだって、ガツガツした日本人を見たことがないんだって。なるほど。僕が物心ついた時バブルは弾けてて、はい、もう高校生の間でも高卒で卒業しても就職ないよねっていう話を16、17歳で知ってる世代なんですって。うん、まあ、しらけ世代というかちょっとこうドライなところがある世代ですね。でもね、俺これ聞いてやっぱ愕然としてすまねえなというような気持ちにいっぱいになってしまう。いや私知ってるから、日本が元気よかった頃は。はい、いや哲也さんの年代が一番知ってるかもしれないね。はい、テレビをつけると植木等が踊ってましたよ。ちょっから帰ったパーリーは何らしない飛び出すような勢いで
3D なんか見なくてよかった。うん、もう元気が画面から白黒でしたけど飛び出しておりました。うん、夢あふれるひょっこりひょうたん島、うん、なんもかんも元気よかったよな、で、そういうの全然知らないんですね。はい、で、この子は北京大学で学ぶ。で、北京大学の中は中国語はもうないんですって。ん？オール英語なんだって。あ、そうなんですか？北京大学って？あのね、ここは勘違いしちゃいけないんだけど、中国の最高に頭のいい奴が来てるのが北京大学でしょ？ああ中国に留まろうなんて奴はいないんだって。そうか。だよね。みんな外を見てるんですね。だから、英語世界と北京語世界、あ、中国語世界を往復するという、ギラギラした世界だから、ああ胸がときめくんだってね。このあたりから、この青年は、活気のある自分を取り戻していくわけでございますが、この次また明日のまな板の上で。武田鉄矢、今朝の三枚おろし。おはようございます、武田鉄矢です。おはようございます、水谷香奈です。加藤義和君、我、日本海の橋とならんという著作を書きました青年のことを取り上げております。北京大学で学び始めた加藤君でありますが、2005年4月、強烈な事件に遭遇します。それが北京の反日デモ。はい、そしてこの青年は勇猛果敢にも反日デモの見物に行っております。うん、その反日デモの渦の中におりまして、ちょっと異様なものを感じたという。小日ですね。これ馬頭語ですね。はい、小日というプラカードをこうバーッと持っている若者がいて、まあ日本系のその商店とか、まあお店商社が襲われるっていうのを目撃するんですけども、彼らが記念写真を撮っているという、その撮ってる、うん、キャメラがほとんど日本製であるっていう。で、日本、製品は買うなというプラカードもあるんですが、はい、そのプラカードを持ってるところを友達が写真撮ってるんですが、それも日本製品で撮ってたという、どうも矛盾があるぞと。その時に加藤君はもう問題の本質で気づくんですね。反日デモじゃないと。で、この子はその日本人の珍しい留学生になってたんでしょうね。すぐにね、北京のテレビ局に指名されてるんですよ。反日でも起こってるけど、お前の意見を聞かせると、日本人留学生として。はい、この加藤君のすごいところは、その、指名を受けてるんです。そして、全く逃げずこびずに、堂々と自分の自説を言うわけです。はい、外交問題は必ず一方に全ての非があるとは言えないのではないか。双方それぞれの考え方には絶対にズレがあるはずです。そのズレを理解しないで騒ぐだけでは本当の意味での深い考え方はできない。もし日本の政治家に中国を侮辱するような発言、行動等々があれば、私は日本人として彼のことを恥ずかしく思う。それを自分の常識としていますというようなことを言うんですが、この凛としたものの言い方がテレビで報道されると、一躍有名人になっちゃう。加藤君は、はい、注文が増えるわけですよ、今度はどう思うとかっていうんで、それでそのどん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 答えてるうちに、まあ中国で最も有名な日本人ということで、で彼はまあ中国というものを学びつつも中国について発言する。その発言の正確さが、中国の活字メディアに受けるんですね。はい、で、たちまち学生でありながら200本のコラムを月刊で書いてたという。200本って書けるんですかね。うん、それでまあ100本前後の講演も頼まれたという。はい、また、まあ、現在でありますけども、匿名で授業もやってるみたいですね。はあ、で、彼のブログそのものは胡錦涛も読んでいるという。中国人自らが彼をして加藤現象と呼ぶそうです。で、これもね、ただ単に彼の運の良さじゃないんだな。やっぱり自分の意見をきちんと言うという。で、彼自身も言ってたけど、ダメなんだって。閣下したり、したら。はい。やっぱりそういうところが彼のクールさ、クレバーさというのが、こう、伝わって、きます。2010年の時は、例の尖閣諸島の問題がありましたんで、はい、彼、電車の中で胸ぐらつかまれて、囲まれてるんですね。それから加藤がいるっつうんで、反日デモのデモ隊に囲まれたりしてるんですよ。でも彼はやっぱりいくら囲まれてもずっと討論してたって。強いですね。逃げちゃいけないんだというね。うん、で、この加藤君の、まあ、本を読んだし、ご本人にもお会いしたんですけども、
やっぱりなんかこうすごく深いところで中国を理解しているみたいなんですよね、はい、頭のいい子だなと思って話聞いておりました。この加藤君が繰り返し言うことなんでありますが、中国人と話していてそこは触っちゃダメだよっていうタブーが一つだけある、はい、それがルールだっていう、中国人と話す時の、うん、そのタブーとは1989年4月の話だけはしないようにっていう、これは4月雇用法、民主化の指導者を失った学生たちが集団で天安門にこもりまして、騒ぎになりました。かなりの人数です。でそれに人民解放軍が、まあ、武力で弾圧し、少なからずの死者負傷者を出したという、その数が今もって、その一桁であるか、ね、三桁であるかというのは揉めてるんですよね。ただ6.4って言えばもう大体向こうの人は分かるらしいですわ、はい、うん、6.4 天安門事件の、まあ、日にちでありますけども、 6.4 事件というのはこれはもう党中央にとりましても大衆にとってもタブーであると、このことをすごく嫌がるらしいんですよね。でまあタブーというのはどこの国家にもありますから、うん、だからそれは認めてあげてください。そして 6.4 というのがやっぱり中国人にとって触れないというのがマナーではないでしょうかっていう、私は彼の態度は非常に大人だなというふうに思います、はい、一つ私たち日本人が中国について理解しなければならないことがあります。それはどういうことかというと、この国はかつて世界でナンバーワンの文明国であったという、その事実だけは忘れてはいけない。この話はじゃあ明日いたしましょうかね。この次また明日のマネカの上で。武田鉄矢今朝の三枚おろし。おはようございます、武田鉄矢です。おはようございます、水谷香菜です。昨日の話の続きでありますが、中国というのはどう考えましたところで、やっぱり世界最大のかつて文明国家であったという、はい、その文明国家の脇の方に我が国もあったわけで、それは事実としてあるわけですね皆さん、はい、その中国という国は国際文明都市というのを必ず首都に置きまして、その首都は国際的な町だったという、例えば唐の長安、はい、自由度がものすごく高い首都でありまして、はい、でこの長安はどうもそのイスラム教もキリスト教も教会が全部あったらしいんです。だから考えてみればニューヨークにより上に行く国際都市だったんですね、はい、ちょっとこれは私だけの考え方じゃないんですが、中国というのは非常に巨大な国であると、巨大な国ゆえに意外と自前の思想でまとまったことがないという、これは異様な言い方になりますが、はい、どうもね、なんか中国という国は国の真ん中は他の国の人がやってる場合が多いのね、うん、例えば、うん、国の真ん中が、まあ、例えば秦ですよね、うん、今の中国の前の時代の秦なんていうのは、あれは女真族でしょ、うん、辺境の人が、まあ、ある意味で乗っ取って支配したわけですね、うん、元がそうですよね、元元元寇襲来の元、ええ、元という王朝が中国にありましたが、真ん中にいたのはあれはチンギスハンの末裔たちですから、はい、そうやって考えると異民族支配といいますか、うん、中国の面白いところは皇帝は異民族なんですよ、中国人ではない方なんで、でその人を取り囲んでその人を中国化していくんですよ、はい、それが中華文明なんですよ、うん、今もそうですからさ、今って今の中国も、うん、中国の人がどう言おうとそうです、中国の真ん中にいる人は中国人ではありません。うん。誰だと思う？誰ですか？マルクス・レーニン。ああ、そういう意味では。でしょ？これは文明史的に眺めるとすごく面白いんですが、中国の人って優れた人っていっぱいいるんですよ。はい、例えば孔子、うん。あんだけ苦労してるんですけど結局雇われませんでしたから。うん。うん、秦という国が起きますよね。秦の始皇帝も中国の人ではなかったんではないかって話になってるんですよね、はい、あれはペンシャンの向こうからやってきたヨーロッパ系の人の血が混じってたんじゃないかっていう、そういうふうにして煮詰めていくと、うん、やっぱりこう意外と自前では国がまとまらず、真ん中に異国の思想を置いといてまとまるというのが
中国のまとめ方なんですね。だから異国のものを取り入れるのがうまいんですかね。すぐ真似ちゃうとかね。真似ちゃうとかね、うん、それはそう、自分のところが一番すごいから。中華ですよ、今だって中華人民共和国ですから、うん、中の花って書きますから、うん、で中華の意味は何かっていうとワンスポットライトなんですよ。はい、舞台の広い舞台の真ん中にライトが当たってる、これが中華です。だから周りは暗くないとダメなんです。私たち暗いんですよね、うん、周辺国家ですから。はい、うん、それなのに 6.4 の時にそのワンスポットライトの中にマルクスとレーニンを置いとけばいいんですけど、学生さんたちが自由の女神を置いたんですよ。はい、それが中国の歴史的な汚点となったんですよ。私はそう思うな。これ加藤君の考えじゃありませんから、はい、中国の歴史はすごく面白いことにいつも一箇所の源に帰っていきます。それはマルクス・レーニンの思想を中国風に解釈した毛沢東という英雄です。毛沢東という英雄がやった最大の功績から中国は始まるんです。では毛沢東がやった最大の功績とは何か。抗日戦線です。日本に戦争をして勝った、ここから中国は始まります。ですから日本は負けたんです。ところが日本はどうもアメリカに負けたということは思い知ってるくせに中国には負けたと思ってない節がある。それが中国の指導者たちのイライラを募らせるようですね。そこを否定されると中国というのはもうまとまる力がなくなるんですね。毛沢東が指導してみんなで力を合わせてやった一番最初のこと、それは日本軍と戦って勝ったなんです。それがないと困るんですよ。はい、そういうところのズレが日中の間にあるのではないかなというふうに思うんですね。そして一番の問題はもう若い加藤君が見つけてますけども、一人の若者が勝ったのになぜ俺たちは日本人より貧しいんだって聞かれると全てが崩壊していくわけであります。その質問をさせないことが今党の大事な仕事。ああ時間いっぱいになってしまいましたね。この続き明日のまな板の上で。武田鉄矢今朝の三枚おろし。おはようございます、武田鉄矢です。おはようございます、水谷香菜です。加藤君というですね、日中の駆け足になろうという大きな夢を持った青年と話しまして、ショックを受けてご報告をしております。やっぱりこういう若者が一人でも日本にいることっていうのはやっぱり日本の希望だというふうに思います。加藤君が言った言葉の中で反米反仏と反日は違うんですと、根本的に違うって加藤君は言いますね。やっぱり彼のセンスは正しいと思いますね。デモ隊の人が持ってるプラカードの中で小日っていう看板見たことあるよね、はい、小さいぞ日本という、うん、どうもこう彼の発言を総合的に聞いてて僕が思ったのは小さい日本という意味じゃなくて敗者日本という意味らしいんです、うん、つまり中国は勝ったことがあるぞと、うん、お前たちに、はい、ところが日本は同じくその敗者であるのにアメリカにだけ敗者の姿勢を見せて中国には見せないというのが中国指導者の苛立ちになって、うん、それが反日教育に結びついているという、とにかく中国という国は共産党でまとまって日本をやっつけたんだと、東条英機の憎き大日本帝国主義をやっつけたんだっていう、そこからスタートしてるんだという、はい、ですからそのことを日本がまず認めてくれないとスタートのしようがない、国としてのスタートのしようがないわけでありますね。これは皆さんいろいろお考えあるかもしれませんが、日本に対する侮辱ではなくてやっぱり一種の歴史認識、歴史の前提だ。加藤君はそんなふうに自分のセンサーでそのことを探り当てているという、私は加藤君偉いなと思いました。そして面白いのは共産党、北京の共産党の党中央の幹部でさえも加藤君に関して一目置いてるんですよ。それはね、加藤君のような青年がいなければ
実は中国を全体として捉えられないんですね。うん、あのね、客観的な人がいないと中国というのはどんな中国なのか、中国の人でさえも認識できないようなのよ。だから中国の皇帝、真ん中に立っているたった一人の人は異民族の人の方がいいんですよ。客観的に見てくれるから。うん、俺ね、中国っていうのは本質的に巨大すぎるゆえにそういうシステムを持ってるんではないかなっていうふうに思うんですね。あの、加藤君も言ってたけど、本当にびっくりしたらしいよ。あの、道のく大地震については。うん、争わないっていうね。そして一種の、これは私の自前の言葉でありますが、日本に対しての一種の怯え。こいつらやっぱまとまってるっていう、それは確実にあるようであります。で、私がこの加藤君の本を読んで最も圧倒されたと言いますか、これはすごいところ見てるんだなと思ったんですが、この言葉はね、加藤君あんまふさわしくないんじゃないかと加藤君に注意したくなるんですが、彼が中国の街を転々としますね。そうすると不思議な人たちに遭遇するんですよ、どこの都市に行っても。それはね、昼間から公園で中国式ゲームとか、博打をやって遊んでる人たち、必ずいるんですよ。はい、これを加藤くんは暇人って呼んで私はあえて暇人と読まずに歌人と呼んでしまいます。休暇の歌ですね、はい、休暇の歌人という人たち、この人たちはですね、加藤くんの、まあ、観察によりますれば、中国国内では呼び名すらないそうです。呼び名、名前ってことですか？つまりね、民工という人たちがいます。これ日本語で言うと出稼ぎの人たちですよ。それを民工つって、ものすごく苦しい労働条件で働かされてて、今中国のにも問題になってるんです。民工問題、農民工問題というのは、そういう呼び名があるんですが、この呼び名がない、ニートともフリーターとも呼び名がない、はい、この人たちは都市部で公園にたむろし、卓球、将棋、トランプ、ダンスなどで一日を暮らす人たち。加藤君の観察によれば5人から7人のグループだそうです。5人から7人のグループを作って、そのうち誰か1人が働きに出ていく、1週間のうちに。そして1日に50元、650円稼いでくる。それを6、7人でシェアして集団で生きてるんですって。そうなんだ。この人たちは都市部の居住権を持ってるんです、ね、住む権利を、はい、中国はこれとても大事で、農民の人たちは都市部にそれがないわけでしょ、住む権利すら。だから移動パスポートを持ってないとダメで、彼らは持ってるんです、うん、この人たちっていうのは中国の歴史とともにずーっと生きている人たちなんです、うん、ある意味ではっきり言いますと、彼女は労働放棄者なんです、はい、働こうとしないんです。彼らは家庭、結婚、ステータスの車等々は全て諦めているという中国国内における自由人なんです、うん、反日にも北京政府にも興味のない人たち。彼らが求めているのはただの自由なんです、ね、ただこっからがすごいんだ、はい、この加藤君言うところの歌人、人数どのくらいだと思います？かなり多いってことですか？3億。え、実はここに中国の、そうなんです、私たちが思いもつかないようなであるのではないかという加藤君のチェックセンサーの感じ方なんでありますね。この次、また下のまな板の上で、武田鉄矢今朝の三枚おろし。おはようございます、武田鉄矢です。おはようございます、水谷香菜です。加藤君は暇人と名付けて読みましたが、あまりにも気の毒なんで、私は歌人、あるいはユーミンとでも読みましょうかね、遊ぶ民というね、この不定型な階級階層が中国にあると、とにかく労働放棄で一人100円で生きていく人たち、どうもその数が都市部に住んでいるユーミン、中国全体では都市部に住み着いているこの人たちの総合計3億ではなかろうか。3億って日本人の倍ですよ。ですね、アメリカですよね。アメリカが3億か。うん、加藤君はすごい直感だなと思いますが、実は彼らが中国の歴史を動かしてるんではないだろうかと。うん、彼らはもちろん大きなこう政治的な目標とかそういうのを掲げる人たちじゃありません。で、彼らにとって一番大事なことは、
都市で生きていて1日600円稼げるか稼げないかなんです。もし稼げがれないような時代になったら、これは中国の歴史で全部共通していることですが、必ず暴動が起きます。反日デモが起きるとかっていうのがありますが、どうも党中央政府が最も恐れているのは彼らの暴動らしいんですね。人数が違いすぎますから、しかも都市部ですから飛び火したりなんかすると大変なことになるんですね、この労働放棄者であるこの家人たちをどう食わせていくのか、これもやっぱり党中央の頭の痛いところなんです、ですから、中国の大都市はとにかく最低限で1日500円稼げる経済の活況をキープしていないと大変なことになるんです、でこれは今まで全部党中央政府が補ってきました、頑張ってきました。オリンピックと万博やったんですから、アジア大会もやりましたから。ただこのあとイベントが少なくなって、その人たちがとなれば、ガバナンスが大きく揺れる人数ですよね、なんせ3億ですから、党中央政府も彼らに職を与えるために必死になって動いてるみたいですね。ところが彼らが作ったものというのが中国の人も買わないというような品物になってしまう苦労があるんですね、それで考えるとやっぱり党中央も大変ですな、これどうも毛沢東が最も恐れたのもこの人たちらしいんですよ、とにかく農村に土地をあげるから戻れっつんで、どんどん土地を細切りにしたんですよね、毛沢東は、ところが土地が狭くなればなるほど食えなくなってしまうんですよね、で毛沢東の農業政策は失敗し、その後毛沢東の後の近代化ですよね、それで彼らを賄うことができたわけで、で、やっぱりこう戸籍を持ってない方とかなんかも相当この中にはいるみたいなんで、実は中国の深いところにあるというね。で加藤君は若い割にはすごいなと思うんですけど、光と影をきちんと見てるんですね、そしてです、中国の漢民族ではない人たちが中国では1億2000万人います、足し合わせると4億超えるんですよね、私はこの加藤君の著作を読みながら、やっぱり彼の持っている光を感じます。彼の若さと感性、クールとクレバー、これ両方持っているという、そしてその彼を決して排除しない中国の人たちと中国の若者の感性にも光を感じるわけであります。日中間の感情というのは決してこううまくいってるとは言えませんが、アジアの中心国家であるというその自負、それはやっぱり絶対に我々も認めるべきだと思いますね。アジアというのは中国という巨大な国を中心にして、我々はやっぱりその周辺で生きてきた辺境国家の民でいいのではないかという。中国にまず世界史の中でも文明が起きました。これは皆さんもお分かりですよね。日本がまだ卑弥呼の頃、もう向こうは三国志の時代に入っております。非常に優秀な思想家や政治家が輩出し、人間に関する研究もあの時代たっぷり中国は行いました。このことは、これは司馬遼太郎さんが書いてらっしゃるんですが、それはその条件が中国にあったからです。どこの民族が優れてるとか、どこの民族が劣ってるからこういうことになったとかじゃなくて、中国という国、中国の特に真ん中、中原は、そういう人間がこう揉み合いつつ高い文明とか教養を作りうる条件が揃っていたという、そこから生まれたものに関して学ぶことは少しも恥ずかしいことではないというふうに思います。対中国感情というのは皆さんあるかもしれませんが、私はこの加藤君という青年の持つものの見方、考え方というのは一種光であるなと思います。彼もまた日中間に立つ立派なメディア、真ん中の人、そしてジャーナルですね、日々を大事にするジャーナリストだというふうに思います。というわけで、光ありというタイトルで、ちょっと希望を語ってみようかなと思って、3人の人物のご意見を取り上げてみました。来週はまた別の話題で
ご意見を伺いたいと思います。この次また来週のまな板の上でことを言うんですが、この凛としたものの言い方がテレビで報道されると一躍有名人になっちゃう、うん、加藤君は、はい、注文が増えるわけですよ、今度はどう思うとかっていうんで、それでそのどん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 答えてるうちに、まあ中国で最も有名な日本人ということで、で彼はまあ中国というものを学びつつも中国について発言する、その発言の正確さが中国の活字メディアに受けるんですね、はい、でたちまち学生でありながら200本のコラムを月刊で書いてたという。200本って書けるんですかね、それでまあ100本前後の講演も頼まれたという、はい、また、まあ、現在でありますけども匿名で授業もやってるみたいですね、はあ、で彼のブログそのものは胡錦涛も読んでいるという、うん、中国人自らが彼をして加藤現象と呼ぶそうです、でこれもねただ単に彼の運の良さじゃないんだな、やっぱり自分の意見をきちんと言うという、で彼自身も言ってたけどダメなんだって閣下したりしたら、はい、やっぱりそういうところが彼のクールさクレバーさというのがこう伝わって、きます。2010年の時は例の尖閣諸島の問題がありましたんで、はい、彼電車の中で胸ぐらつかまれて囲まれてるんですね、それから加藤がいるっつうんで反日デモのデモ隊に囲まれたりしてるんですよ、でも彼はやっぱりいくら囲まれてもずっと討論してたって、強いですね、逃げちゃいけないんだというね、でこの加藤君の、まあ、本を読んだしご本人にもお会いしたんですけども、やっぱりなんかこうすごく深いところで中国を理解しているみたいなんですよね、はい、頭のいい子だなと思って話聞いておりました。この加藤君が繰り返し言うことなんでありますが、中国人と話していてそこは触っちゃダメだよっていうタブーが一つだけある、はい、それがルールだっていう、中国人と話す時の、うん、そのタブーとは1989年4月の話だけはしないようにっていう、これは4月雇用法、民主化の指導者を失った学生たちが集団で天安門にこもりまして、騒ぎになりました、かなりの人数です。でそれに人民解放軍が、まあ、武力で弾圧し、少なからずの死者負傷者を出したという、その数が今もって、その一桁であるか、ね、2桁であるかというのは揉めてるんですよね。ただ6.4って言えばもう大体向こうの人は分かるらしいですわ、はい、6.4天安門事件の、まあ、日にちでありますけども、 6.4 事件というのはこれはもう党中央にとりましても大衆にとってもタブーであると、このことをすごく嫌がるらしいんですよね。でまあ半年間繰り返したと言います、はい、ですからもう、この日常のおばさんたちとおじさんたちの話で半年間で大体不自由のない中国語を覚えたと言いますから、素晴らしいですね、ねえ、この若者の姿はこの中国語の学び方にも象徴されていると思いますが、非常にこのラフでタフですね、うん、僕ねカナさんこの青年会ったんですよ、はい、で中国チャームでしたかって聞いたらね、チャーミングでしたって、中国はどこがチャームだったって、活気があるんですよって、へー、あーそうっつって聞いた後にこの加藤君が言った言葉の中で一番かっくりきたのはですね、はい、僕は生まれてこの方元気のいい日本を一度も見たことのない世代です。20代ってそうなんですね。そうなんだ、そんなことも忘れてるだろう、はい、俺もこの子から言われて、元気のいい日本人を見たことがないんだって、ガツガツした日本人を見たことがないんだって。なるほど。僕が物心ついた時バブルは弾けてて、はい、もう高校生の間でも高卒で卒業しても就職ないよねっていう話を16、17歳で知ってる世代なんですって、まあ、しらけ世代というかちょっとこうドライなところがある世代ですね。でもね、俺これ聞いてやっぱ愕然としてすまねえなというような気持ちにいっぱいになってしまう。いや私知ってるから、日本が元気よかった頃は、はい、いや哲也さんの年代が一番知ってるかもしれないね、はい、テレビをつけると植木等が踊ってましたよ、ちょっから帰ったパーディーはなんだしない飛び出すような勢いで3D なんか見なくてよかった、はい、うん、もう元気が画面から白黒でしたけど飛び出しておりました、うん、夢あふれるひょっこりひょうたん島、うん、なんもかんも元気よかったよな、うん、でそういうの全然知らないんですね、はい、
で、この子は北京大学で学ぶ。で、北京大学の中は中国語はもうないんですって。ん？オール英語なんだって。あ、そうなんですか？北京大学って？あのね、ここは勘違いしちゃいけないんだけど、中国の最高に頭のいいやつが来てるのが北京大学でしょ？ああ。中国に留まろうなんてやつはいないんだって。そうか。だよね。みんな外を見てるんですね。だから、英語世界と北京語世界、あ、中国語世界を往復するというギラギラした世界だから胸がときめくんだってね。このあたりからこの青年は活気のある自分を取り戻していくわけでございますが、この次私とのマネタの上で武田鉄矢今朝の三枚おろし。おはようございます、武田鉄矢です。おはようございます、水谷香菜です。加藤義和君、我日本海の橋とならんという著作を書きました青年のことを取り上げております。北京大学で学び始めた加藤君でありますが、2005年4月強烈な事件に遭遇し品物になってしまう苦労があるんですね、うん、それで考えるとやっぱり党中央も大変ですな、はい、これどうも毛沢東が最も恐れたのもこの人たちらしいんですよ。とにかく農村に土地をあげるから戻れっつんで、どんどん土地を細切りにしたんですよね、毛沢東は、はい、ところが土地が狭くなればなるほど食えなくなってしまうんですよね、うん、で毛沢東の農業政策は失敗し、その後毛沢東の後の近代化ですよね、それで彼らを賄うことができたわけで、うん、でやっぱりこう戸籍を持ってない方とかなんかも相当この中にはいるみたいなんで、実は中国の深いところにあるというね。で加藤君は 若い割にはすごいなと思うんですけど、光と影をきちんと見てるんですね、はい、そしてです、中国の漢民族ではない人たちが中国では1億2000万人います。足し合わせると4を超えるんですよね、はい、私はこの加藤君の著作を読みながら、やっぱり彼の持っている光を感じます。彼の若さと感性、クールとクレバー、これ両方持っているという。そしてその彼を決して排除しない中国の人たちと中国の若者の感性にも光を感じるわけであります。日中間の感情というのは決してこううまくいってるとは言えませんが、アジアの中心国家であるというその自負、それはやっぱり絶対に我々も認めるべきだと思いますね。アジアというのは中国という巨大な国を中心にして、我々はやっぱりその周辺で生きてきた辺境国家の民でいいのではないかという。中国にまず世界史の中でも文明が起きました。これは皆さんもお分かりですよね。日本がまだ卑弥呼の頃、もう向こうは三国志の時代に入っております。非常に優秀な思想家いや政治家が輩出し、人間に関する研究もあの時代たっぷり中国は行いました。このことはこれは司馬遼太郎さんが書いてらっしゃるんですが、それはその条件が中国にあったからです。どこの民族が優れてるとか、どこの民族が劣ってるからこういうことになったとかじゃなくて、中国という国、中国の特に真ん中中原は、はい、そういう人間がこう揉み合いつつ高い文明とか教養を作りうる条件が揃っていたという、うん、そこから生まれたものに関して学ぶことは少しも恥ずかしいことではないというふうに思います、はい、対中国感情というのは皆さんあるかもしれませんが、私はこの加藤君という青年の持つものの見方、考え方というのは一種光ですね。ですよ。アメリカですよね。アメリカが3億か。うん。加藤君はすごい直感だなと思いますが、実は彼らが中国の歴史を動かしてるんではないだろうかと。うん、彼らはもちろん大きなこう政治的な目標とかそういうのを掲げる人たちはありません。で彼らにとって一番大事なことは、都市で生きていて1日600円稼げるか稼げないかなんです。もし稼げがれないような時代になったら、これは中国の歴史で全部共通していることですが、必ず暴動が起きます。反日デモが起きるとかっていうのがありますが、どうも党中央政府が最も恐れているのは彼らの暴動らしいんですね。
人数が違いすぎますから、しかも都市部ですから飛び火したりなんかすると大変なことになるんですね、この労働放棄者であるこの家人たちをどう食わせていくのか、これもやっぱり党中央の頭の痛いところなんです、ですから、中国の大都市はとにかく最低限で1日500円稼げる経済の活況をキープしていないと大変なことになるんです、でこれは今まで全部党中央政府が補ってきました、頑張ってきました、オリンピックと万博やったんですから、アジア大会もやりましたから、ただこのあとイベントが少なくなってその人たちがとなれば、ガバナンスが大きく揺れる人数ですよね、なぜ3億ですから、党中央政府も彼らに職を与えるために必死になって動いてるみたいですね、ところが彼らが作ったものというのが中国の人も買わないというような品物になってしまう苦労があるんですね、それで考えるとやっぱり党中央も大変ですな、これどうも毛沢東が最も恐れたのもこの人たちらしいんですよ、とにかく農村に土地をあげるから戻れっつんでどんどん土地を細切りにしたんですよね毛沢東は、ところが土地が狭くなればなるほど食えなくなってしまうんですよね、で毛沢東の農業政策は失敗し、その後毛沢東の後の近代化ですよね、それで彼らを賄うことができたわけで、で、やっぱりこう戸籍を持ってない方とかなんかも相当この中にはいるみたいなんで、実は中国の深いところにあるというね、で加藤君は若い割にはすごいなと思うんですけど、光と影をきちんと見てるんですね、そしてです、中国の三枚おろし、おはようございます、武田哲也です。おはようございます、水谷香菜です。加藤君というですね、日中の駆け足になろうという大きな夢を持った青年と話しまして、ショックを受けてご報告をしております。やっぱりこういう若者が一人でも日本にいることっていうのはやっぱり日本の希望だというふうに思います。加藤君が言った言葉の中で、反米反仏と反日は違うんですと、根本的に違うって加藤君が言いますね。やっぱり彼のセンスは正しいと思いますね。デモ隊の人が持ってるプラカードの中で、小日っていう看板見たことあるよね、小さいぞ日本という、どうもこう彼の発言を総合的に聞いてて僕が思ったのは、あの小さい日本という意味じゃなくて敗者日本という意味らしいんです、つまり中国は勝ったことがあるぞと、あのお前たちに、ところが日本は、同じくその敗者であるのにアメリカにだけ敗者の姿勢を見せて中国には見せないというのが中国指導者の苛立ちになって、それが反日教育に結びついているという、とにかく中国という国は共産党でまとまって日本をやっつけたんだと、東条英機の憎き大日本帝国主義をやっつけたんだっていう、そこからスタートしてるんだという、ですからそのことを日本がまず認めてくれないとスタートのしようがない、国としてのスタートのしようがないわけでありますね。これは皆さんいろいろお考えあるかもしれませんが、日本に対する侮辱ではなくてやっぱり一種の歴史認識、歴史の前提だ、加藤君はそんなふうに自分のセンサーでそのことを探り当てているという、私は加藤君偉いなと思いました。そして面白いのは、共産党、北京の共産党の党中央の幹部でさえも加藤君に関して一目置いてるんですよ、それはね、加藤君のような青年がいなければ実は中国を全体として捉えられないんですね、あのね、客観的な人がいないと中国というのはどんな中国なのか中国の人でさえも認識できないようなのよ、だから中国の皇帝、真ん中に立っているたった一人の人は異民族の人の方がいいんですよ、客観的に見てくれるから、俺ね、中国っていうのは本質的に巨大すぎるゆえにそういうシステムを持ってるんではないかなっていうふうに思うんですね。あの加藤君も言ってたけど、本当にびっくりしたらしいよ、あの道のく大地震については、争わないっていうね、そして一種の
これは私の自前の言葉でありますが、日本に対しての一種の怯え、うん、こいつらやっぱまとまってるっていう、それはし言うことなんでありますが、あの中国人と話していてそこは触っちゃダメだよっていうタブーが一つだけある、はい、それがルールだっていう、中国人と話す時の、うん、そのタブーとは1989年4月の話だけはしないようにっていう、これは4月雇用法、民主化の指導者を失った学生たちが集団で天安門にこもりまして、騒ぎになりました。かなりの人数です。でそれに人民解放軍が、まあ、武力で弾圧し、少なからずの死者負傷者を出したという、その数が今もって、その一桁であるかね、三桁であるかというのは揉めてるんですよね。ただあの 6.4 って言えばもう大体向こうの人は分かるらしいですわ、はい、うん、6.4 天安門事件の、まあ、日にちでありますけども、 6.4 事件というのはこれはもう党中央にとりましても大衆にとってもタブーであると、このことをすごくあの嫌がるらしいんですよね。でまあタブーというのはどこの国家にもありますから、うん、だからそれは認めてあげてください。そしてあの 6.4 というのはやっぱり中国人にとって触れないというのがマナーではないでしょうかっていう、私は彼の態度は非常に大人だなというふうに思います、はい、一つ私たち日本人が中国について理解しなければならないことがあります。それはどういうことかというと、この国はかつて世界でナンバーワンの文明国であったという、その事実だけは忘れてはいけない。この話はじゃあ明日いたしましょうかね。この次また明日のマネカの上で。武田鉄矢今朝の三枚おろし。おはようございます、武田鉄矢です。おはようございます、水谷香菜です。昨日の話の続きでありますが、中国というのはどう考えましたところで、やっぱり世界最大のかつて文明国家であったという、はい、その文明国家の脇の方に我が国もあったわけで、それは事実としてあるわけですね。皆さん、その中国という国は国際文明都市というのを必ず首都に置きまして、その首都は国際的なあの町だったという。例えば唐の長安、はい、自由度がものすごく高い首都でありまして、はい、でこの長安はどうもそのイスラム教もキリスト教も教会が全部あったらしいんです。だから考えてみればニューヨークにより上に行く国際都市だったんですね、はい、ちょっとこれは私だけの考え方じゃないんですが、中国というのは非常に巨大な国であると、巨大な国ゆえに意外と自前の思想でまとまったことがないという、これは異様な言い方になりますが、はい、どうもね、なんか中国という国は国の真ん中は他の国の人がやってる場合が多いのね。例えばジャーナリストという言葉があります。まあ、あの報道とかね、昨今は報道も個人的な意見を述べるといいますか、あるいは政治についてはもう批評ではなくて罵倒と、とにかく馬鹿にすると、ズバリ言いますと言葉が荒くなってきましたね、はい、なんかそういう言葉遣いだと物事の本質っていうのはますますこう見えにくくなるのではないか、そういうその昨今の流れの中でこの人は気持ちを弾ましてくれるなとか、自分が間違ってたんじゃないかなとふと反省させてくれるなとか、いわゆるこう手持ちの情報を改めてチェックさせるような人に会ったという思いを込めまして、加藤義和君取り上げてみようかなという、はい、この青年は我日本海の橋とならんという、これはあの例のね、ニトベ稲造が言った太平洋の橋にならんという言葉になぞらえて、この青年は日中の友好の架け橋たらんと夢見てるわけで、本当に壮大な夢だと思います。お生まれは静岡県1984年生まれ、山梨学院から北京大学へ、これは中国側の官費留学生として招かれて、そこで北京大学で留学生として学んだという、やっぱりこうものすごい冒険心なんですね。この青年はあの北京大学の留学生に合格した時に中国語が全然できなかったって言うんです。いい度胸しておりますな、はい、この度胸はもう羨ましいね、なんかね。でまあはっきり言いまして、つけ焼き場で中国語を学ぶんですけど、はい、この学び方が全然つけ焼き場じゃないんですね、うん、留学と同時に中国全体が SARS の流行で、大学が半年間行ったらすぐに休校になっちゃったんだって。半年もですか。
で、その休校を利用して、この青年は中国語を勉強するんですけども、その学び方がすごくてですね、はい、6時に起床、北京大学校内で、アイスクリームを売ってるおばさんと世間話を、アイスクリーム売りを手伝いながらするんですって。これが5時間。5時間、うん、はあ。で、その後、おばさんと世間話した後、昼食を取りつつ、辞書で書き取りの練習。で、2時からは別の売店のおばさんと話をして、売店のおばさんなんですね、やっぱり、ね、そうなんですよなんせそのおばさんずっとそこにいるわけですから、話しかければなんか言葉が戻ってくるわけですね、で5時からはまあ女言葉だけではいけないと思ったんでしょうね、北京大学の警備員のおじいさんと話してたって言うんですね大学内で全部世間話、はい、でこのおじいさんがいつも何件かで買ってくる人民日報、これをタダでもらって、その人民日報の文章を辞表を引きつつ音読と暗記したそうです。すごいな、うん、ほんで、それが終わった後はですね、夕食食いつつ夜の